ルトの3点指示について親指、人差し指、顎、人差し指を使ってその力を前に向く力に変換しましょう。アイリッシュカーニバルというイベントがなんと合計4時間ものセッションがある本当に楽しいイベントだったので第2弾を企画したいと。こんにちは、ケルトの笛の畑尾です。毎週一つケルトの笛の話題をお送りするケルトの笛チャンネル、宝塚花屋敷のスタジオからお送りしています。さて、先日12月3日大阪でアイリッシュカーニバルというイベントが開催されました。このイベントは僕が呼びかけ人になって関西で活躍しているアイリッシュバンドに声をかけて、みんなで関西のアイリッシュシーンを盛り上げていこうということで企画しました。2時間で4つのバンドの演奏が楽しめる他に、その前後になんと合計4時間ものセッションがあるというのが特徴で、ケルトのフェアさんとかレンミュージックといった CD や楽器を扱うお店の出店もありました。このイベントでは100人の集客を目指していたんですけれども、当日まさにね100人ぐらいお客様集まっていただきまして、そしてセッション もうたくさんの方で盛り上がりました。本当に楽しいイベントだったので、ぜひまた来年第2弾を企画したいと早速思っています。ぜひ皆さんチェックしてください。では今日の話題です。先日ケルトの笛のお客様からフルートの持ち方についてのご質問をいただきました。その方は左手の持ち方がうまくいかないので、この指の付け根とそして親指とで挟むようにして楽器を持っているんですけれども、こうすると親指がキーを扱えないし、そして楽器がグラグラして安定しないということをおっしゃっていました。そこで今日はフルートの3点指示についてお話をさせていただきます。まず左手ですが、人差し指の第二関節、そして付け根との間のこのカーブを描いた場所をフルートの横に当てます。そして3つの指穴を押さえてください。僕は手が比較的大きいので指の腹で指穴を閉じています。決してこの指の先、ここでは閉じないようにしてください。そして次に親指ですが、日本の笛の方なんかはこのようにして親指を反らせて持つ方が多いんですけれども、こうするとキーがあるフルートの場合キーへの移動が長くなってしまいますし、そして親指に負担がかかるので、キーがあってもなくてもこのような持ち方はあまりおすすめできません。そこで人差し指と中指の間、やや人差し指寄りのところに親指を当ててください。親指を当てる場所は指の腹では手の形がいびつになってしまうので、指の横の部分を使って当てましょう。このようになります。こうするとキーの移動がすごく速くなります。そして今度は右手です。フルートを支えるには前に押す力を顎で受け止める、この3つの力ですね、フルートを押す、そしてそれを前に変換する人差し指、そして顎、3点が必要になります。これが3点指示と言います。さて、前に押す力ですが、右手の親指をこのように反らせてください。そしてこの第一関節の部分を使って斜め下からグイッと斜め上の方に向かって押します。そして
人差し指を使ってその力を前に向く力に変換しましょう。こうですね。これによって支えることができます。ぜひこのように親指、人差し指、顎、これで支えてみてください。そして指穴に指を置きます。おそらくアイリッシュフルートの場合、ほとんどの方は指先で押さえることができないかと思いますので、このようにまっすぐ関節を伸ばして、そしてロフッスルの回でもお話ししたんですが、薬指が指の穴で一番下の指穴を押さえられる場所に指を置いてください。そうすると中指、人差し指はそれぞれ少しずつはみ出ると思いますが、それで構いません。そして小指ですけれども、3点指示の場合、基本的に小指は使いません。小指は E フラットキーや側部間のキーを押さえるために使うため、楽器を支える役割は与えない方が良いかと思います。ですが3点指示がうまくいかない方は、キーがあるフルートの場合、 E フラットキーのブロックの上に指を置いたり、キーがないフルートの方の場合はこのように側部間の継ぎ目のあたりに指を置くと良いかと思います。これを4点指示と言います。4点指示はこのようになります。それでは3点指示をした状態で、一番下のレから徐々に指を開けていきます。こうですね。右手が離れると楽器が不安定になってきますので、右手の親指でしっかり前に押してください。そして全部解放したドローシャープですね、ここで3点で支えるようにしましょう。そして高い A となりますね。今日は3点指示の方法についてお話ししました。もし何かまた問題がありましたらご質問ください。さて最後にお知らせのコーナーです。私ハタオとアイリッシュハープの上原奈美さんとのデュオ、ハタオ&奈美で今年最後のコンサートが決まりました。12月24日大阪市北区のカフェ新緑庵で午後2時半開場、3時開演、2時間ほどのコンサートになります。星降る夜の歌というタイトルで、前売り2500円、当日3000円となっています。この日はハープの他にオルガンも演奏して、私たちの今年の1年の活動を振り返りながら、クリスマスの曲なんかもお送りしたいと思います。この日はクリスマスイブのお昼の公演ですので、まだ夜のディナーには間に合いますからね。ぜひ皆さんご予約の上お越しください。今年も音楽で素敵な1年を過ごさせていただきました。皆さんどうもありがとうございました。今日もご覧いただきありがとうございました。ケルトの笛チャンネルでは皆様からのコメント、ご質問をお待ちしています。下のコメント欄にお書きください。それから告知してほしいコンサート、イベント、教室など何かありましたら、僕の方までメールでお送りください。ぜひご紹介させていただきます。チャンネル登録、シェア、リツイートもお願いします。ではまた来週。